毎週金曜日の深夜にこういうねラジオを収録するわけですけど、今週は本当にあっという間に終わっちゃったね。まあ理由は多分そのいろんな情報解禁だのライブだのあったからなのかななんて思ってるんですけどね。いやーで寒くなってね、今週は本当体調崩す方も多いみたいで、本当無理だけはねされないようにと言ってる僕が体を崩してそうな、ちょっとやばいかなと思って今無理しないようにしよう宣言をしてるところなんですけど、さて、今週もですね、タネチャンネルのタスタートするわけですが、毎週メールをいただいております。本当にありがとうございます。たくさん少しずつなんか増えてきてるのかなと思うぐらい、うん、いただいてて、いやー本当にね、こう結構今までってこうコメント欄だとさ、なかなかこう長くは書けないじゃないですか。で瞬発力求められたりとか、なんか案外その他の人が自分が言いたかったことを先に言っちゃって書けなかったりとかするから、なんかそういうのもね、ここだったらダブってたら読まれないだけだしみたいなノリで書けると思うのでね、ぜひいろんなコメントしていただければななんて思うんですが、早速一枚ちょっと読んでみましょうかね。ラジオネームマサさんですね。タネさんこんばんは。はい、こんばんは。タネさんの配信は桜坂のことを深く知れて、なおかつタネさんの話術が素晴らしく楽しく拝見しています。話術はまあ、うん、まあまあ、はい、はい、もう素直にありがとうございますと言いましょう。コメントしたいのですができないんです。配信が始まる時間にすでには寝てるんですね。仕事の関係で朝早いので毎日21時には寝ていますということで、多分これを収録している時間もすでに寝ているということですね。通常の勤務になったらコメントで参加したいと思っています。コメントできる日を楽しみにしています。それではメールを送りますねということでメールをいただきました。いやーありがたいですね。そうなんですね、マサさんはね、まあ確かに僕深夜に配信することが多い。逆に言うと僕はね、その深い時間にメールをすることが多い人間ですんで、なかなかねこう朝早いお仕事の方にとっては、まあラジオをねリアタイするのは難しいみたいなね、桜坂の里と一緒みたいな感じになってると思うんですけど、そう考えるとなんか土日とかになんか夕方配信とかをやってみるのも手なのかな。そしたら違う視聴者も楽しめたりするのかなね。ちょっとそこも検討の余地ありかもしれないですね。ありがとうございます。ね、こういうメールをいただくと、ちょっとなんか、ああ、もうちょっとこういうことをやってみれるかなとかね、新しい頭も考えられるんでね、ありがたいですね。続きまして、もう一個いきましょう。ラジオネームオドヤンさんです。寒波で各地大変ですね。おいらも自宅と会社の雪かきで腰痛いっす。寒さ厳しいですが、タネさん調子はどうですかということでメールいただきました。調子はまあまあですね。ただやっぱり底冷えがねすごい。鹿児島とは言ってもやっぱりね2度3度まで下がるんでね、ちゃんと、うん、ちゃんとっていう表現もおかしいけど、まあマイナスに行くことはまあよほどのことにはなるんですけど、うん、でも雪かきは僕らはほぼ経験しないですね。はい、火山灰かきはありますけどね。うん、火山灰の方が厄介ですね。溶けないですからね。うん、で、続いて、オドヤンさんがこういうメールを送ってきてくれます。ところで、この間の配信で、タネさんが考察するの野暮かなと言ってましたが、最近、オイラもそう思ってまして。まあ、考えるだけの頭がないってことが一番なんですがね、かっこ笑いということで。自分なりに噛み砕き、それなりに分かったらそれでいいかなって。曲は生き物ですが、そうした方が今から生きていく上でいろんなことありますから、あまり深みしない方が同じ曲でも寄り添い方が違って聞こえてくると思うんですよね。その方が長く付き合えて嬉しいみたいな感覚が好きかもしれません。あくまで個人的な意見ですが、タネさんのご意見もお聞きしたいですと、真面目なメールが来ました。ごめんね。お姉さん、本当に根は真面目なんですよっていうことがね、ここではっきり分かったとは思うんですが、前回だったのかな、まあ、ちょっとしばらく前の配信だとは思うんですけど、その考察するのが野暮かなっていう話があったんですよ。で、僕も最近それをちょっと感じてて、その、もちろん考察は楽しいです。例えば、ね、今回のその、なんていうのかな、
新曲のね、いくつの頃に戻りたいのかの MV のあの、映像と、ユイポンの卒業曲、さよならなんて言えないよ、のそのリンクの話とか、今日ちょうどねショールームでねその答えが出たんですけど、もうこれは答えっていうことだね、考察止まりではなくてね結論って感じになってるんですが、あの考察って人それぞれ多分あると思ってて、でそれをなんかこれが答えだみたいに言ってしまうのが野暮かなっていうのが僕の一つの意見なんですね。でこういう見方したらどうですかまでが提供できるようにしたらいいんじゃないかなっていうのを最近考えるようになってきて、例えばそのトマトジュース一つにしても、トマトジュースって例えばどういう意味があるのかなっていうところで、この前ブラッディマリーのね、カクテルのお話とかもしましたけども、まあこういうのもあるよねとか、単純にてんちゃんが、トマトジュース好きだよねって、あのイオンカードのね、企画で飲んでたしみたいな、そういうのもあったり、でいろんなところがあるんですよね。髪の毛なんで長いのかなとかね、歴史を重ねた髪の毛なのかなって、でもそうなったら桜が先の方に咲いてるのは逆な気もするしなとかね、なんかいろいろこう考えるわけです。でその考えてるところまでで止めとくのが案外気持ちいいのかなって最近思いになってきてるんですよね。そうで、あのやっぱり僕そういうそのアートとか美術の話をするときによくあの話題に出るのがミロのヴィーナスのお話がよくあるんですね。あのミロのヴィーナスで皆さん見たことありますかね、あの腕のないあの彫像ですけど、あの腕がもしあったとしたら、果たしてあれは、傑作として、後世に伝えられたのだろうかっていう話が、多分ね国語の教科書で読んだことある方は読んだことあるような気がするんですけど、僕はあれすごく印象に残ってて、その答えを出してしまうと一気につまらなくなってしまうんではないかという話なんですね。で、実を言うとその今回のそのユイポンの卒業曲と今回の新曲シングル曲とのリンクっていうのも、答えが出たことで確かにああやっぱりそうだったんだって思える反面、あもうこれ以上考察はしなくていいんだよねって思ってしまう自分もいたりするわけですよ。でそれが、まあ、楽しいかどうかっていうのはまた別の話だと思うんですけど、悪いことじゃないと思うんですよ、答えが出るのはね。答えが出るっていうのはすごく気持ちがいいことですから。なんだけど、なんか謎は謎のまま残しとくっていうのもそれはそれで楽しいのかなと、もやもやするかもしれないけどね、そこがまあ、楽しめるようになってきたのかなというところだと思います。年のせいなんでしょうかね。なんかそういう楽しみ方をまた新たに発見しだしてる。だから今後考察動画というよりは、謎まとめ動画みたいなのにして、なんか動画出すのも手なのかななんてちょっと思ったり最近はしてるところでございますね。おでんさんありがとうございます、ね、改めてこうやって深くね喋ると自分の中の答え合わせができてすごく気持ちがいいですね。さあ、続いてもういっちゃいますか。ラジオネームトムさんですね、いつもありがとうございますね。多分トムさんは生配信に来られることはほぼ不可能ですもんね、アメリカですからついに桜坂も欅坂と同じ8枚目シングルまで来ましたね。そして一期生がいない初めてのシングル、とてもとても複雑な気持ちです。タネさんはどうですか。ここ数日いろいろと考えました。今の桜坂はいい方向に向かっていることは間違いないことだし、2期生みんなの明るい前向きな素直な性格のおかげでグループ自体も明るく華やかになったと思います。桜坂が単身赴任で、海外にいる私の原動力です。約5年間病気にもならず楽しく働いてものすごい心の薬になってます。これからも応援し続けます。ではまた、ということでメールをいただいてます。まあね、あの8枚目シングル、まあ選抜がね1期生がいないシングルになりましたけども、僕はもうその1期生の役割って何なのかっていうことを考えた時に、まあまあその前に大前提としてアイドルというものは常に変化するものだと思ってるんです。特にアイドルグループはね、いつかは卒業しないといけないし、同じ姿を
見れるときはその一瞬の輝き、もう花火のような輝きのような気がするんです。そうしたときに、まあ1期生がいなくなってしまう、初めてのシングル、まあある種誰もいないなのか君がいないなのか、うん、よくわからないですけれども、でもそういうときにふと思うのが、それこそ今回のアーシャを見たときにルンちゃんがユイポンに見える瞬間があったり、例えば MV 見ててもゾノの表情が、卒業メンバーの誰かに見えたりとかする瞬間がやっぱりあるんですよね。でそうした時にその魂というか、モチベーションというか、その辺のものっていうのは欅坂から培ってきたものはどこかに残ってて、それが今の桜坂のパフォーマンスであったり MV につながってるんじゃないかなって個人的には思ってますね。だからそれができるようになったからこそ2期生が今全力で楽しめてるんだと思います。3期生を見た時にね、まだ楽しむ段階にまでは来てない、今多分がむしゃらだと思う。でそれが多分この桜坂のイズムみたいなものを継いだ時に本当に楽しく活動ができるようになってくると思うので、そこをね目指してほしい。でそしてまた新しい風を入れて、新しい桜坂の色を見せてほしい。これぞ桜坂だっていうものを下手に決めてしまうと、まあさっきのメールの話じゃないけど答え出しちゃうとつまんないよねっていうところはあると思うんですよね。ずっと変化するからこそ楽しい、そこにつながりがあるからこそ魅力を増す、そういうのを楽しんでもらえたらななんて改めて感じたところでございます。というところで今気づきました、番組のタイトルコールやってないですね。それでは行きましょう。タネチャンネルのタスタートです。メール結構読んじゃったよ。タネチャンネルのタ、改めまして欅の種ですということで、もうね序盤で結構読んじゃったんで早速コーナー行きましょうね、結構今日はありますので、コーナーもやろうと思います。行きましょう。教えて種さん。はい、これはですね、僕に質問したいことを、どんなことでも結構です、メールで教えてくださいということで送っていただいております。早速行きましょう。ラジオネームゆうたはとかりんごさん、種さんこんばんは。僕最近思うんですが、かりんちゃんは番組などではあまり喋るメンバーではないですが、実は明るくひょうきんな方なのかもと思います。なぜそう思ったかというと、ショールーム審査の時いろんな髪型をして視聴者を楽しませたり、楽屋隠し撮りではいのりちゃんに突っ込んだりしていたので、実はすごく明るい方なのかなと思いました。たくさん喋るかりんちゃんを番組なので見たいですということで、そうですね、かりんちゃんは間違いなくそうでしょうね。やっぱり関西人の気質は持ってるからお笑いは好きなんだと思います。で笑ってる時のかりんちゃんってすごく可愛いじゃないですか。でそれを言われるのが恥ずかしいから我慢してるようなとこがあったりするんで、もしかしたら、まあゆいぽんがねもう少ししたら卒業しますけど、ゆいぽんみたいにツッコミキャラをガンガンに出してぼやき出したらたくさん喋るかもしれないですね。だからかりんちゃんぼやきキャラ作戦みたいなのをやってみたらいいんじゃないですか。うん、だからかりんちゃんってよく考えるとフューチャー企画ってあんまりやってなきてないので、まずはフューチャー企画からかななんて思ったりしますけどね。まあ今度もね NHK のドラマだったりね、ワオワオのドラマだったりに出ますから、そこら辺で喋る習慣はついてくると思うので、コミュニケーションって大事ですからね、演技をする上では。もしかしたら今年めっちゃ喋るかりんちゃんが見れるかもしれないですね。さあ続いて、ラジオネームカミソンさん、最近8枚目シングルのフォーメーションの発表がありましたね。引きこもごも感想が飛び交っていますが、どんな決断であっても我々は楽しんでその応援をするという種さんの姿勢にとても共感させてもらってます。ありがとうございます。前振りですねこれ。さてさてって聞いた。この前の配信でフォーメーションから
意図や意味を考察して楽しむことも一つ楽しみという話がありましたが、私は新芽、裏線、大外、いろいろな視点があるんだなと桜坂を応援しだして知りました。バディーズ初心者のために新芽の組み合わせにはこういう効果があるなどの、タネさんが思うフォーメーションとメンバーの特徴に関する個人的な考えを知りたいです。教えてタネさん、ということで。なるほど。確かにね、フォーメーションは、フォーメーション見るだけでいろんな考察ができるっていうのは実はあるんですよね。例えばそのシンメトリーと言われる、まあシンメってよく略しますけど、まあ正確にはシンメトリーという、まあ構図の一つだと思います。左右対称というやつですね。この左右対称にどういう効果があるんですか、よく言われます。一番は視覚的に安定して見ることができる。よく部屋を撮影するとき、まあ、部屋を撮影する人はなかなかいないんですが、部屋をこう撮影するときに、例えば正面の壁を撮影しようと思ったときとか、あ、まあ一番分かりやすい、そうだな、鳥居を撮影したときなんか、正月なんか撮ってますよね。皆さん無意識的に水平ってしっかり撮ろうとしません。で、画面の真ん中に鳥居を置こうと努力しません。ね。あれは何かって言ったらシンメトリーなわけですよ。鳥居って左右対称に。で、ね、正月だったら門松が左右対称に飾ってあって。だからシンメトリーってやっぱり人間の精神的に安定する視覚情報なんですよね。だからそれをじゃあ作ることによって見せる。結果的にそれが新芽になることで非常に安定的に見ることができる。桜月は実は綺麗なし結構新芽なんですよね。そう。あれは曲も安定を求めてる曲なので結構いいんですが、今回の、いくつの頃に戻りたいのかは、どちらかというとアシンメね、シンメではないフォーメーションで、どうなるとどうなるかというと、リズムというかムラが出るからこそアンバランス感で魅力を増すっていうケースもある。だから別にシンメがいいってわけではなくて、シンメには安定性ね、シンメじゃない場合は今度は躍動感とか、ミスマッチ感のその刺激みたいなのが出るよという話ですね。で、それから裏線の魅力の大事さって何なのかっていうと、裏線って結局センターを抜いた時に必ず後ろにいるからカメラに抜かれる率は上がるんですよ、テレビパフォーマンスで見ると。で、そうした時に裏センターは大事だよね。で、実を言うとそこで大事になってくるのが、例えばなんですけど、ルンちゃんみたいな背が低い人ね、背が低い人がセンターにいて、その裏、ね、にむちゃくちゃ背が高い、例えばハブちゃんがいたとしたらどうなるのか。多分ハブちゃんの顔は全部切れちゃうんですよね。だからそこにならないようにそこの身長差を考えないといけない。逆を言うと、むちゃくちゃ背の高い人がセンターに立った場合、例えば村山さんとかセンターに立った場合、後ろに谷口ちゃんとか山下ちゃんがいると、頭のこのね、部分しか見れなくなったり、そうなってしまうとまずいので、そこはやっぱ考えないといけないっていうことにはなってくると思います。あとは大外のダンススキルの話。これね、よく言います。大外ね、上下の一番端のメンバー、ダンスが大事だよねって。これなんでかって言ったら、まず一つ大事なのが、そのカメラで抜かれやすいんですよ、大外って。特に今回みたいに3、5、7かなってなった時に、外一人分ずつ前には誰もいないフォーメーションになるわけじゃないですか。そうすると引きで全体撮った時に自動的にその人たちは正面に出てることになるので、そこがダンスとしてズレがあるとやっぱ気持ち悪いよねっていうところはあるかなと思いますよね。いや、そういう風にして見ていくと面白い。あとはその左右の新芽のバランスっていう意味で言うと、もうこうダンスのスキル差が大きいと、例えば対象に並んだ時にバランスが悪くなるとか、例えば手足の長さとかが、まあ、左右で違うと、手を伸ばした時に雰囲気がちょっと違って見えるとか、いろんな影響も出てくると思う。そういうのを考えると、この人とこの人を組み合わせて並べたらいいよね。例えば谷口さんと山下さんを新芽に置いた方が、まあダンススキル、それからまあ背格好も含めて、あるので魅力に感じるよね。ただ一つ言えるのは、
桜坂に関してはフォーメーションはただのスタートラインであって、動き出したらコロコロ変わるから当てにはならないっていうのがあるんですよ。承認欲求見ててもわかるじゃないですか。フォーメーション関係なく1期生2期生3期生とかで分けたりするしね、ダンスもね、だからこれはあくまでも限られた範囲での、まあ、考察だと思ってもらえるといいのかななんて思ったりします。でもね、こういうのを楽しむのも、アイドルの楽しみ方だと思ってますよ。続いてもう一個来てますね。教えてタネさん、ラジオネームカシオペアチャンネルさん、はい、ありがとうございます。こんなぎーと来てますけどね、こんなぎーって言ってる人多いけど、実際こんなぎ推しがどれくらいいるのかがっていうとちょっと気にはなりますけどね。まあこれは置いといて、1月24日いくつの頃に戻りたいのかの MV が公開されましたね。何回も聞いてしまいました。癖になる一曲です。そして8枚目ということで欅坂シングル2と並びましたという、ねえ、なんか感慨深いんですよね、欅ファンからするとね。8枚並んだということで欅坂と桜坂の MV ベスト3を考えてみました。お、 MV のベスト3、これカシオペアさんが言ってる MV のベスト3ね。欅坂46が3位がサイレントマジョリティ、2位が平井心、そして1位が黒い羊。桜坂は3位サミダレよ、2位夏の近道、1位なぜ恋をしてこなかったんだろうと、このようになりました。タネさんはランキングを作れたらどのようになりますか。拝聴者の皆さんもランキングが気になりますということでね。確かにわかるな。まあでもね、 MV も好みがあるしね、何をこう見て楽しむかっていうのもあるしね。非常にこうやっぱり悩むところですね。だから僕は結構言うのがね、 MV はこれとか、楽曲のメッセージ性これとか、曲純粋にメロディー好きなのこれとかいろいろ言ったりするんですけど、欅坂で3個ですか。まあ実はもう考えてあるんですけどね、ちょっとこれをねメールいただいてから結構考えました。10分ぐらい考えたかな全然考えてねえじゃないって言われそうだけど、で、一応出してみました自分の中でね。まずもう答えだけいきます。欅坂3位302号室2位サイレントマジョリティ1位黒い羊、桜坂46 3位流れ玉、2位バディーズ1位サミダレよっていう風になりました。はい、でまずねこの2つのランキングで共通してるのがこの302とバディーズなんですよ。何かっていうとドローンを使った MV、 この技術おもろいなっていうのが僕はまああるんですね。で、あのカメラってずっと動き続けると疲れるんですよ、見てる人って。やっぱ止まってるが途中に挟まったりしないといけない中で、302もまあ止まってはいる、ドローンは止まってるかもしれないけど結構こう揺れてたりとか、バディーズも結構疾走感のある動きが多いので、カメラはまあしっかり動いてたりとかすることが多い中で、あれだけ見せるっていうのはなかなかできないよっていうのがまああるので、まあこの2つはまあ3位と2位で順位は違いますけどね、はい、入ってます。でサイレントマジョリティ、これに関してはもうね、あの偶然の重なりの 見事さ、その工事現場が撮影ができたこととか、高弘先生が振り付けに、招集できたこととか、まああとはその僕個人として見てるのは、結構あの MV って荒っぽいんだけど、撮影の仕方としてはね、荒っぽい中で無骨な中で見せる最大限の努力をしている楽しさがあるんですよね。掘り下げると、工事現場の地面を水で濡らすことで照明を反射させて明るく画面を見せたりとか、ああいう技術ってシンプルだけどかっこいいなと思ってて好きなんですね。もう黒い羊は何を言ってもワンカット撮影の魅力さですよ。あれをやるのにどれだけ大変やったかと考えると、もう僕はもう何も言えません。で、一方の桜坂のこの流れ玉、これはね照明の使い方が面白い。単純にオープニングからまあ大サビ前ですね、に向かう照明のいろんなバリエーション、フラッシュ系だったり逆光だったり、顔のもうベタ当てみたいなのだったりっていうね、光の硬い光の使い方が面白い、好きなんですよ。
で、真逆なのがサミダレヨだと思ってます。サミダレヨってフィルムで撮影してて、で、その中ですごく柔らかい光を努力して作って、プラスアルファであの MV の魅力は新芽。また新芽かいって言われたんですけど、画面の映像がシンメトリーがすごく多いんですよね。あれがやっぱり気持ちがいい。うん、安定を求める MV として、まあ、サミダレヨを1位とさせていただきました。ただ、その、面白いとか、かっこいいとかになってくるとまた変わってくると思います。いろんな視点になると、この順位はコロコロ変わると思います。これ1年後同じランキングが出るか自信がないぐらい、コロコロ変わると思いますんでね。うん、皆さんもぜひね、3つ、この MV3 つ見せればええやろっていうのを紹介してほしいな。順位は関係なくてもいいからね。うん、ぜひということ。いやー、こうやってね、質問をぜひお送りください。別にね、桜坂の質問だけじゃなくてもいいですよ。鹿児島のことだったり、アメフトのことだったりでもいいですし、スポーツ関連のことでも、まあ喋れる範疇で喋りますし、あとそうですね、食べ物の話でも全然いいです。何でもいいから質問を送ってみてくださいね。採用された方にはまだ何も送ってませんけど、ぼちぼちなんか送る準備を始めようかなと考えているところですので、よろしくお願いいたします。ということで、以上、教えてタネさんのコーナーでした。タネチャンネルのタ、お送りしてきましたタネチャンネルのタ。もうぼちぼち時間も残ってないですよね。はい、もうだってあと3分ぐらいですもんね。30分まで一気に2つだけメール残ってるんで、やっていいですか。はい、一つ目、海さんから、ふと思った。アイドルの定義とは、スピードやマックスは、安室奈美恵は、あややは、浜崎あゆみは、森下翔太は、アイドル、あ、年がバレそうということで、シンプルなメールいただきました。ありがとうございます。まあ、難しいですね。このアイドル定義っていうのはね。正直なこと言うと、歌だけで仕事をしてない人が僕はアイドルだと思ってます。バラエティも出るし、演技もやるしっていうところ。だから、浜崎さんとか安室さんってアーティストって感じがするじゃないですか。なんかこう歌に専念されてる方はアーティストだけど、バラエティに出て笑いを取ることができてたら、そこはアイドルにちょっと寄るのかなというところですね。うん、あややはもう典型的なアイドルだしね。スピードも僕はアイドルだと思いますよ。ヒップホップだったけどね、ダンスはね。でもあんまりバラエティに出てるってイメージはなかったですけどね。まあいろんなね、アイドルがいますから今もね。でも昔はソロが多かったけどね、最近はもうグループだらけですから。さあ、もう一個だけ、ラジオネーム七つじやさんです。タネさん、おこんばんにちは、どういうイントネーションがいいんだろうこれ。先日生配信でちょこっとおっしゃってましたが、タネチルの方々の出身地で日本地図を作っていけない、いただけないでしょうか。まだ知らないだけで近くに住んでいる方がいるかもしれません。タネさんのおかげでタネチルの方とつながることができるので感謝しかありません。需要があればですが、ご検討願いますということで、これやりましょう。なのでこのね、動画が上がった段階かな、この最後に、そうだな、概要欄にちょっとリンクを貼っときます。で、入力フォームのリンクになってますんで、そこに、ハンドルネームね、七つじやさんだったら七つじやさん、ね、僕だったら欅の種って書いて、で、都道府県を選択できるようにしときますんで、それで、投票をしてください。そうすると、それが集計されていきますんで、ね、ぜひお願いいたします。はい。これで何人ぐらい集まるかな。ね、コメントしてない方も全然結構ですよ。はい。海外の方の分も一応海外と作っておきますんで、備考欄つけておけばいいんでね。はい。ということで、それでね、少しちょっと地図が作れたらと思ってますんで、よろしくお願いいたします。ということで、いやー、今日も一気に30分喋り倒しましたけれども、楽しめましたかね。なかなかね、こう、桜坂も今活発なんでね、本当は動画を出したいんです。なんですけど、再生回数を僕が撮っていいんだろうかって思うんですよ、動画の。例えば僕の動画、まあこれも30分あるわけじゃないですか。その時間を割いて見られてしまったら、多分 MV 見る量が減っちゃうよねって思っちゃうと、できないかな、みたいな。だから、発売まではいかないけど、まあ少しちょっとこう、
動画の更新頻度は落としながら、まあでももちろんやるものはやりますけどね。うん。だって井上の誕生日もあるし、ユーポンのことも喋らないといけないし、来週はユーポン卒業だもんね。だからいろんなことがまだまだあることはありますんでね、喋らせてはいただこうと思ってますけれども、まずはちょっとこう、最小限に、まああとはだから生配信になるのかな、ね、動画アップよりは生配信の頻度が上がるのかななんて思いながら、今も喋ってる状況でございますんで、よろしくお願いします。メールもね、随時募集をしております。思った時にメールしていただいてもいいですし、木曜日から金曜日にかけてね、送っていただいても全然結構ですね。直前だからその方がいいんじゃないかって思って結構送ってくださってると思います。ありがたいです、本当に助かります。ただ木曜日に結構ドキドキします。あれこれで尺埋まるんかなみたいな感じでね、なので思った時にメールをしてください。だからユーポの卒業ライブの感想とかでもいいしね、うん、マックスライブの感想もそうだね、ぼちぼち、アーカイブも終わるんでね、あとは桜ミーツ新年会もアーカイブ終わっちゃうんで、またそこの感想とかでもいいですしね、いろんな現地感想とかもぜひあれば送ってほしいですね。ということで皆さんで作る、タネチャンネルのターのラジオでございますんで、これごともよろしくお願いいたします。ということでなんだかんだで今日が4回目、無事に終わってよかったということで、今日はこの辺でバイバーイ。